どうも、レウンゲーム TV です。今回は、夢にで行くことのできる、アツモリとユニクロのコラボ島に隠れた、小ネタの数々をまとめてみました。ユニクロ島に植えられているフルーツの木は、リンゴとサクランボの2種類が存在していて、よく見ると、どちらも赤色のフルーツで、ユニクロのテーマカラーとリンクしています。さらに、公園に行ってみると、遊具も、自販機も、仮設トイレも、ユニクロのロゴと同じ、赤と白で統一されている。駐車場に停めてある車も赤と白。風力発電機も、チューリップも赤と白。ここも赤と白。ここも赤と白。赤と白。赤と白。島に設置されているあらゆるものが赤と白で統一されています。細かすぎる。そして、この島に住んでいる住民に会ってみると。住民も赤と白。さらに、マップを開いて、この島に住んでいるすべての動物たちを確認してみると、住んでいる住民が全員、赤と白っぽい色になっている。どこまで細かいんだ。さらに、住民たちが住んでいる家も、赤と白、白、赤と白、赤と白、白。島にある家も、すべて赤と白で統一されている。そして、島民代表に会ってみると、やっぱり、赤と白の服を着てる。細かすぎるにも、程がある。ユニクロ島のスポットの一つ、お花畑。この花畑を、島の南にある展望台に行って、上から見ると。ユニクロのロゴになってる。さらに、もう一つの花畑も、上から見ると。UT のロゴになってる。美しすぎる。そして、この島のメインであるユニクロの店内に入ってみると、本を積まれた服に見立てて、店頭のディスプレイが再現されていたり、シンプルなパネルを使って、店内の広告や店の棚が再現されていたりと、実際の店舗にかなり忠実に作り込まれているのがわかります。また、よく見ると、店番のリセットさんっぽいのがいたり、春夏秋冬の紅葉時のパネルが置かれた、あつ森エリアっぽいものまで。さらに、奥に行ってみると、試着室、フィッティングルーム、と書かれており、実際の店舗にある試着室も、忠実に再現されています。ちなみに、ここの見えない部分を、カメラで上から覗いてみると、カメラで上から覗かないと見えないところに、赤と白のユニクロカラーの椅子が置かれている。作り込みがすごい。店の隣に併設されている、UT と書かれた主人公の家に入ってみると、先ほどの店内とはまた違う、実際の UT ストアのような、おしゃれな内装になっている。さらに、2階に行ってみると、UT と書かれた撮影スタジオのようなものが。ちなみに、このスタジオの壁を後ろから見てみると、Where Your World という文字が書かれている。これは、世界中のカルチャーが取り入れられている、ユニクロの T シャツブランド、UT が実際に掲げているスローガンになっています。よく見ると、島のあちこちの地面にも、ユニクロのスローガンや、ロゴが書かれています。
どこまで細かいんだ。以上、ユニクロ島に隠れた細かすぎる小ネタ集でした。